日本神奈川県横浜市神奈川区東神奈川東。神奈川は神奈川県横浜市神奈川区の地名。現行行政地名は東神奈川1丁目及び東神奈川2丁目。住居表示水し区域。神奈川区南部に位置する。北で、縦町、北東の線路上の一点で、浦島高市、北東で亀住町、東で、新町、南東で千若町、南で、 神奈川、南西で、神奈川本町、西で、西神奈川、北西で深町と隣接する。北西側に面した国道1号と南東の入江川第2杯側に挟まれている。面積は以下の通りである。1976年の土地区画整理事業施行に伴い、神奈川通り、御殿町、新明町、東神奈川町、亀住町、 稲荷町の各一部から新設された。町名は東神奈川駅から取られている。2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。 2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。浦島隆は線路上の一点で接する。ありがとうございます。